ござるか？一郎さん、将軍、多分病気です。いびきがひどすぎるんです。いびきごときでなんじゃ、こんな夜中に大騒ぎしよって。こっちは寝れないんだよ。でも将軍、いびきは実は恐ろしい症状なんでござるよ。またまた。いびきを放っておくと本当に大変なことになるのでござる。胸が苦しい。大丈夫ですか？ああ、ちょっと息切れしただけじゃ。実は毎日いびきをかいて寝ている人はそうでない人よりも突然死を起こす危険性が非常に高まるのでござる。突然死。怖がらせるつもりはないのでござるが、いびきをかく人はかかない人に対して突然死のリスクが2倍から3倍になる報告もあるのでござるよ。将軍、今までありがとうございました。このお城とか隠し財産は私がしっかり。待て待て、わしはまだ死なんぞ。いえ、どれにしようかな。勝手に殺さないで。頭が痛い。まさか突然死？ほら、ちょっと頭痛がしただけじゃ。いびきをかくということは脳卒中などの病気のサインの可能性もあるのでござるよ。他にも心臓病、糖尿病などの病気の場合もあるのでござる。わしはまだ死にたくない。どうしたらよいのじゃ？いびきを治すにはまずは健康的な食事や運動を心がけることが大切でござるね。健康的な食事、ちょっと頑張ってみるかな。今日の晩ご飯はカップ麺にハンバーガー、コーラにポテチのフルコースですよ。殺される。確かにこれはひどいでござるね。しかも毎晩ですよ。なんか呼吸止まってません？いびきをよくかく人は睡眠呼吸障害を起こしていることがほとんどなのでござる。太っていても痩せていても高血圧や高脂血症だと睡眠呼吸障害を起こしやすいのでござるが、肥満だとその傾向はさらに上がるのでござるよ。将軍、お腹出てきてますもんね。で、このいびきなんとかなるんですか？これを使えば良いのでござる。CPAP。これを装着すると睡眠呼吸障害の改善はもちろん、心臓病や糖尿病の治療にもなるのでござるよ。普通に病院に行けばつけてもらえたりもするでござる。これで一安心でござるね。ぷぷぷ、なんか間抜けな絵面ですね。むにゃむにゃ。なんじゃこれは。誰か来てくれ。変な触手みたいなのがわしの口に。なんか苦しい。死ぬ。ぷぷぷ、ちょっと面白いから放っときましょう。でも CPAP で質の良い睡眠ができたおかげか、いつもより寝起きが良さそうでござるね。あんな、一郎、助けてくれ。